人事に感謝していただきます。今日ね、冷やすの忘れてたんですよ。冷やすの忘れてたんで、本当はね、氷入れない方がいいんですけど、厚揚げです。今日は初の、ちょっと柚子胡椒でいってみよう。いつもは生姜と醤油とネギなんですけどね、今日は初の。最近発生したうどんこ病で、我が家で発生したベト病、うちの、なんだったっけ、パパイヤね、ベト病っぽいんですよ。で、葉っぱ全部取りました。全部つうか、ベト病っぽいなっていうのを取った。で、俺ね、いろいろ調べたんですよ。ベト病とうどんこ病に。調べて、聞いて、いろいろしてみたら、こういう、なんていうの、野菜を作ったり植物を育ててる人って絶対に通ったことがある道らしい。それぐらいめちゃめちゃメジャーなウイルスだったっていうことが分かりました。まあね、俺全然その植物のこと知らない人間がうどんこ病って、なんか、あ、そうか、うどんこ病って聞いたの最近か。氷が溶けてしまったら結構なスピードで溶けてるような気がするぞ。氷が溶けちゃうと冷やす手段がなくなるでしょう。今日ね、このね、ボトルを使ってめちゃめちゃ可愛いライトを作ったんですよ。夜になるとソーラーライトが自動的につくようになってるんですけど、そのソーラーライトもいろんな種類が、まあ、あるんですけど、こういう紐状通貨のやつで、それをこの中に全部ライト入れる。何発ぐらいかな。5、60発ぐらいあるのかな。LED が中に入って。夜になるのが待ち遠しい。どうなるのか、まだ、どういう感じになるのかわかんない。で、
まあ、さっきの話、うどんこ病とベト病だった、多分ベト病だったと思う。がすげえメジャーっていう話ね。誰もが通過する、誰もが見たことあるっていう病気らしいんですよ、ウイルスで。でね、もう、大体ウイルスの、まあ、俺が調べた結果ですよ。ウイルス、植物のウイルスで、かかるのは、8割型、うどんこ病かベト病っていうらしい。知らなかったね。だからかなりメジャーらしい。しかも、うどんこ病が発生しやすいのが9月と10月らしいよ。で、俺がだからパパイヤの栽培を始めた頃ですよね。まあ、しかも厄介なのが、うどんこ病の菌って、うつるらしいんですよ。感染していくんですよ。風で飛んで。俺が調べた結果ですけど。だから、ただ、一つあるのが、例えば、キュウリについてる、キュウリのうどんこ病は、キュウリにしかうつんないんです。だから、キュウリについたうどんこ病が、パパイヤにはうつらないらしいんですよ。だから、俺の場合、パパイヤにうつってるから、あそこパパイヤ密集してんじゃん。まあ、密集って、まあ、密集してんじゃん。ちっちゃいところに。うつる可能性めっちゃある。でね、俺ね、うどんこ病対策として、準備してたんですよ。そのオーガニック栽培に対してのうどんこ病、肌、え、違う。油虫とか、なんかそういうのをこう寄せ付けないようなオーガニックの液体ですね。準備してたんですけど。持っていかずに、ね、忘れ違うことばっかりやってたんですね。まあ、やってたらよかった。ただ、今行こうと思ったら、問題は、雨が多いんですよ、今日。降ったりやんだり、降ったりやんだり。ここで一つ問題なんですよ。で、今日も夜も降りそうなんですよ。で、降ったりやんだり、降ったりって、かなり強い雨が降ってるから、今はやんでるけども、まあ、その降ったりやんだりするということがまだ一つ問題で、これね、もし、今日例えばシュッシュッシュッシュって予防して、夜雨が降ったら取れちゃうんですよ。これが問題なんです。だから、まあ、週に1回ぐらいはっていう、話ですよね。次からなんか重曹でもいけるんですよ。重曹ってあるじゃないですか、粉。重曹とか、お酢とかね、そういうのでもいけるらしいんですよ。だからそれが終わったら、そのボトルに、まあ重曹なり、まあどっち、重曹がうどんこ病だったっけな、確か。で、ベト病がお酢だったような気がする。ちょっともう一回調べないと。それを予防したり、菌をこう繁殖を止めたりとかする効果があるらしいんですよ。で、今日も気合い入れて、止めなきゃなと思って、行こうとした瞬間に雨。で、ちょっと休んでる間に、家の中でやることがすごいあって、それずーっとやってて、さあ、そろそろ行こうかな。やっと一段落して行こうかなと思う。まあ、大雨。で、レーダー見て、空見たら、やっぱりこう、雨雲と、あれが出たり入って、出たり入ったりしてるから、これはちょっとリスキーかなと。今やったら、これ夜降る可能性で、明日からまた晴れるっぽいんで、まあ、今やんない方がいいのかなと思って、本当はすぐにでもやりたいけど、まあしょうがない。まあこれ全滅してたら全滅したで、まあそれも、まあ一つのね、まあ高い勉強として。ただなんか氷ルート少ないね。もうや
いろんな人たちが言ってることを聞いたんです。まあ何が正解で何があれなんだろう。でも結局、まあ、統一して、言ってることはたまに違うことあるんですけど、まあ統一して言えるのは、うどんこ病とかべと病をその退治する前に予防を大体その発生する前からやっとけよっていうのはまあみんな言ってるね。でもね、それでも農家の人たちはまあ農薬とか使ってるんでそれでもかかると、頭を抱えるぐらいみたいなことも言ってたよ。だから農家のプロの人たちも頭を悩ませるぐらいのものでしょ。だから防虫ネットを張ったりとか農薬撒いたりとかおそらくしてるんでしょうけど、それでもかかるんでしょうね。これは何時？で、なんかもう水のやり方とかさ、水のやり方とかもう、なんかまあ水のやり方って大概朝か夕方ってずっと聞いてたで、ある人が夕方にやるのが一番いいって。で、その理由は朝やると、まあ、沖縄の人ですよ、朝やると、暑さで蒸発して、なんか良くないって、その蒸気が上がってきて良くないみたいな。だから絶対夕方にしかあげないって言ってたんですけど、でも一般的に言われてんのは朝じゃない。俺がいろいろ調べたり、いろいろ見た中では朝なんですよ。朝たっぷりなのに、まあ、それが、まあ、一般的な水のやり方だと俺は統計を取って思った。例えば、肥料を買って肥料の裏見ると朝にたっぷり水をあげましょうっていう、そのね、その会社が言ってるわけで、プロのプロが言ってるわけでしょ。で、まあ大体まあ朝って言う、まあ、言うんですけど、その人は、まあ、夕方やりましょうと。だから、この沖縄のあれなのか、たとえその人だけなのか、まあ理由はわかんないけど、その、で、俺はね、一瞬ね、惑わされた、あ、そっか、夕方やるのかと思って、でもなんか沖縄に住んでる人が言うと、なんか沖縄のやり方なんかあんのかなとか、いろいろ思っちゃったりして、ちょっと一瞬洗脳されたんですよ。いや、それが悪いっていうわけじゃないですよ。でも、もう一回冷静に考えたんですよ。いろいろ統計取ったけど、やっぱり朝水たっぷりやれっつってるよな。まあたっぷりやれっつってもやらなくてね、水乾いてなかった。なんか冬場は水やりを少なくするとかね。だ、ひ、えっと、昼間はやっちゃいけないみたいね。なんか暑い時は、だいたい涼しい時は朝か夕方みたいなことが分かってきて、だから今俺そのレベルなんですよ。その水で、いつ巻くのみたいなレベルをまだし、こう、もちろん水あげてるんですけど、あと光のその時間とか、この植物って何時間ぐらい日に当てんのとか、なんかそういうことばっかりこう調べてるわけ。れ？これわざと曲がってんのか。え？わざと回ってる。ほら、こう。
にじれてるというか、ね。これどうやって作るんでしょうね、こうやって。ここまでまっすぐなんですけど、こっからねじれてきて、でも先端まっすぐなの。すっごいね。竹。多分まあ、今育ててる大根も無事に育つのか謎。今俺が育ててる大根、あ、株か、大根も株もあるんですけど、その株は沖縄の株じゃないんですけど、それを買って、周りも、あ、俺のね、友達の周りも同じ時期に買って、まあ2、3日ずれぐらいでやり出したんですね。同じ株ですよ。で、まあ気になってるんで聞くんですよ。どんな感じ、どんな感じって聞くと、俺の方が、遅れて、そう、沖縄なんで、俺の方が遅れて始めたんですけど、あっちが2、3日早かったの。でも、俺の方が成長が早かったんですよ。伸びる成長が早かった。ただ、伸びる成長が早かったんですけど、もう細くて細くて、こう揺れるんですよね、こうって。だから、支柱を立ててるちっちゃいやつを。倒れないように。じゃないと、こいつ風でぶっ、一回こんなんなってやったやつがいたんですね。で、こんなんなっててどうなんのかなってずっと見てたんですよ。ずっとこんなんなってるわけ。だから、これって何？太陽上がったらまだ、って戻るのかなとかさ、わかんないんですよね。このままにしといたらダメなのかなとか。で、そっちのその、本土に聞くと、短いんだけど、実はもうすでに、本場が出てきたと。本場か。な、要は、本場っていうのは、双葉っていうのが、こう、最初にこうなるのが双葉っぽいんですよ。で、本場っていうのは、その、ま、ここの真ん中から、こうやって、出てくるのが、本場っぽいんですよ。で、その本場が、出てこないんですよね、全然。で、あっちが出てきてるから、まあ、二日早いから、じゃあ俺も二日後に出んのかなと思って、全然出る気配はない。ただ、一個出てきたのが、大根ですね。大根は出てきて、少し出てきたんで、ちょっとほっとしたんですけど、大根もね、もうこんなんなんですよ。で、成長がもう、こう、縦長に。だからまあ、それってさ、日照不足じゃないのって言われたんですけど、まあ、太陽の光が足りてないって。まあ、俺の中でそれは太陽に当たってると思ってるんですけど、それがやっぱり日照不足、逆に日照不足なのかなって、なんか俺が思ってるのが短すぎるのかなと思って、で、改良を重ねて、もっとその太陽に当てられるように、ちょっと移動させたんですけど、まあ、限界あるよね。ベランダでやるつっても、その太陽に当たるつってもさ。でもまあ、ラッキーなことに、例えばこう、まあ、この画面がさ、ベランダだとするんじゃないですか。太陽が、まあ、後ろから、こっちからそっちに行ったらさ、じゃなくて、これぐらいからキューッと上がってきて、こう行って、
違う、この辺ぐらいかな。なんかぐーっと上がっていて、ベランダを照らすんですよ。ぼーっと照らしながら、お昼ぐらいになると、この辺に来て、こっちからこう夕方、まあそうっすね、1時ぐらいからこう見えなくなっていく。だから午前中はがっつり当たるような感じなんですよ。だから、いろいろそれが調べてみたんですよ。何がいいのかな、その太陽って。何時間ぐらい当たった方がいいのか、何時頃に当てたらいいのかっていろいろ調べてみたら、俺のその時間ってバッチリじゃないと思ったところに行き着いたんです。俺が調べた結果ですよ。なんか、昼過ぎに当たるに光っていうのはあまり良くないみたいな。まあ全部が全部じゃないと思うんですけど、それをね、なんて言ったっけ？なんか言い方あったけど忘れちゃった。その午後の光、西日だ。西日っていうのを午後から出る光のことを西日っていうらしいんですけど、その西日ってあまり良くないみたいな、全部が全部じゃないと思うんですけど、なんかそういうことが書いてた。だから、午前中に光ががっつり当たっ、お昼ぐらいまで当たるのは、なんかすごくこう、植物に対してもすごくいいんじゃないかって書いて、それ俺のベランダ超いいやみたいな。まあ移動させないとダメなんですよ。で、だから移動させたから、まあいいかなって思ってるんですけど、まあ、それが今日だったんでね、移動させてなんやかんやかバタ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 やってたんですよ、ベランダで。で、結構な時間。何時間かやってね、さあよっしゃ、もううどんこ病退治、まあ、退治というか、まあ、これ以上繁殖させんぞと思って行こうかなと思って準備して、まあ、全部準備して、よっしゃと思った時に、パタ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 と落としたんですよ。と思ってガラス見たら、まあ、ガラスにその水が当たる音ですよ、その雨がバーってパタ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 って、その音が結構するってことは結構ひどいんですよ。バタバタって、と思って待ってみたら、めっちゃ当たってたから、こう、まあ、すりガラスだったんで、うっせやんって思って、今度外見て、ちょっとあんま見づらかったんで、今度外に出て、見たらめっちゃ降ってて、もう奥の方もずっと天候やばそうな、もう、なんていうの、こう、雷雨みたいなんで、もう奥が見えません的なやつ、わ、これやばいなと思って。で、一旦出発やめて、レーダー見たんですよ、出発前に。レーダー見てなかったので、レーダー見たら、がっつり。これきついな。でも雨降るのはもちろん、ね、まあ、植物もいいじゃん。で、よかったと思うんですけど、まあ、今は俺的には、日々、ね、今日の夜にでもまたうどんこ病の菌が飛んでっていただ、今行ったところで、出所しても夜雨が降る可能性もあるんで、雨が降って流されるっていうことですよ。で、今日はなんかすごい雨っぽいんでね、今日から夜もね、降ったりやんだよ、降ったり、なんか雨雲がちらちら出たり減ったりっていう、なんかそんな状況なんで、まあ、難しいね。ちっちゃかった。夏って感じですね。かわいいっしょ。かわいいね。この泡っぽいのってさ、こういう泡っぽいのっていっぱい泡が浮いてんじゃん。こうやって空気が入ってるってことでしょ、おそらく。こういう空気入れると割れやすくならないのかなっていう気もちょっとあるよね。その強度があんまり、まあ割れることはないんですけど、そういうのじゃないのかなと思っちゃったり。明日行ってみます。今日皆さん楽しい一日。
安全な一日、1分1秒大切に、残り限られた人生を地球のために使ってください。